はい、患者の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は10月後半のタロットリーディングをさせていただきます。前回3ヶ月分の星の動きと3ヶ月分のタロットをしたので、そういった長い期間の中のこの2週間はどうかなという形で見ていただけると、皆さんの生活に落とし込みやすくなるんじゃないかと思います。そしてカペラノートをたくさんご予約いただきましてありがとうございました。こちらは11月の頭から順次発送していきますので、もう少々お待ちください。これはちょっと先行予約特典として10月20日までにご予約いただいた方の中から抽選でですね4名様に私の個人鑑定をプレゼントするっていう企画がありますので、当たってる方にはノートと一緒に抽選した当たりのカードが入っているので楽しみにしててください。はい、では行きましょう。よろしくお願いします。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。10月後半です。お月さんの逆、ペンタクス10、ワールド逆、皇帝逆、ソード10、吊るし人ソード9、はい、そして気をつけることや対策はカップクイーンの逆とソードページ逆とオラクルは、はい、ペンタクス5の逆ですね。前回3ヶ月分のタロットのところで確かオラクルがお月さんだったんですよね。そしてあまり目に見えないものに惑わされすぎないようにというか、信じるしかないよねっていう話だったような気がするんですが、そうですね、ちょっと見ていきますが、まずでもすごく今たくさん喜びがある。ペンタクス10っていうのは本当に満たされている状態なんですね。でその状態なのに患者の皆さんはその半分もその幸せを感じていないみたいな感じがしました。なんか見失っているのかなっていう感じです、自分自身も。ありますよね、そういう時たまに。全然普段はそんなこと考えないのに、なんか急に自分に何の価値もないと思えてみたりとか、なんか全然うまくいってないと思えてみたりとかっていうちょっと悲観的になりやすいっていう感じですかね。で何のきっかけがあったのかなって感じがしますが、まず一つちょっとそれを注意するっていうか、客観的に自分を見るようにしてください。その悲観的の中にズボズボっと入っていくのではなく、客観的に今自分落ち込んでるなとか、そういう感じで俯瞰して見るようにしてくださいね。で星で見た時にやっぱり10月ってちょっと家の中のこととか自分の意識を見ていくよっていうのがあったと思うので、もしかしたら今起こってること、ちょっと自分に自信がないなとか、自分の価値っていうものを見えなくなってるなっていうところから発して何かが生まれようとしているかもしれないので、あまりそこに本当にまんまと引っかかって落ち込まないようにしてほしいなっていう感じがしますね。でそうですね、エンペラーとかのワールドとかエンペラーってとてもとても強いカードで、それが逆位置になってるっていうのは、もしかしたら自分が望んでるその理想とする形っていうものがちょっと強すぎるのかもしれませんね。もっと自分はこういう人間でなければならないみたいな、こういう人間がいい人間なんだみたいな、そういう理想の形っていうのを掲げて、全然そこに至ってない私みたいなったり、もしくはそこにがむしゃらに向かっていこうとして途中でバテるみたいなこともあるかもしれませんね。ちょっと見てみますね。ここでもまた吊るし人が出てますね。吊るし人が出てるとやっぱ動きにくい状況、もしくは自分が勘違いしていて何かを誤解してるっていうこともあり得るのでね。ペンタクルスのページ逆、ソードクイーン逆、ペンタクルス6っていうことで、なんか最小限のリスクで最大限のメリットを手に入れようとしているって感じかな。ちょっともうちょっと見てみますね。なんか下手に動いて怪我したくないとか失敗したくないとか、これ以上やってもう無理だったら無理だから最後のエネルギーを取っておくみたいな感じで、なんか当たって砕けるぐらいのなんか
あのもうダメ元でいろいろやって、その中から1個でうまくいけばいいという感じではなくて、もう自分の中持ち札がないみたいな、エネルギーの持ち札がなくて、だから最小限のエネルギーで最大限の効果を狙ったり、今これ以上傷を負えないから傷つかないようにしておこうみたいな、ものすごく防衛がめちゃくちゃ強くなってる感じがしますね、これは。で、あのなぜそこまで強い防衛を持たなきゃいけないのかっていうと、何かで自分が傷ついたからなのかなって感じがするんですけど、何に傷ついたんでしょうか。もしかしたら本当は傷ついてないんだけど、体が疲れてるだけで意識がネガティブに傾いてるっていうこともありますよね。病気とか体の調子が悪い時って、どんなに頑張ったってポジティブになれないのと同じで、シンプルに体が疲れているっていうことであれば休んでくださいだし、その体が疲れて休まなければいけない時期に私って走れないとか、私って無能だわなんて思う必要は全くないわけですから。誰だって熱が出てたら走れないし、お腹下してる時にも仕事できないというのと同じで、そういう時はゆっくり休んでください。その時に本当にあれこれとそれでも何とかしようとしてるのかなって感じがしました。まずそうですね。でもやっぱり日食って結構エネルギー実は渦巻いてるというかね、敏感な方は結構体調悪くなりやすかったりするので、本当にもし体調悪い方はゆっくり休んでくださいね。そしてそこであれこれあれこれ思考を巡らせて、本当にさらにややこしくしないようにしてください。その不安材料をね、ゆっくり寝てください。そしてもうやらないと決めたら、もう3日間はやらないとか1週間は何もしないっていうふうに決めて、それを許し続けてください。なんかやらなきゃいけないのにやってないとか、やっちゃいけないのにやっちゃったとか、そういうふうに罪悪感とともに何かをするのではなく、もう割り切ってやらないならやらない、できないからできませんみたいにしてもいいと思います。っていうのは無理に何かを抱え込もうとしてるっていうのもあれば、ワンドの7っていうのも出ていて、なんか自分で自分を必死に保ってるんだみたいな感じがあるので、もしそうなのであればゆっくりとやはり休養するというか、休息して需要を自分にちゃんと与えるっていうのは大事なのでね、運勢的にはものすごく今応援されてるし、光が届いてるし、いいものたくさんあるんですね。でもちょっと変容の中にいて自分自身が見えないのかなっていう感じです。オラクルもやっぱり少しあのこんなに満たされた中にいるのに、自分はなんか一人で今雪の中歩いてるぐらいの感覚でいるって感じがするので、それぐらいの温度差があるってことなんですね。現実の恵まれた状態と自分が感じてる体感の世界にすごいギャップがあるっていうことなので、それであればちょっとゆっくりするまで休むっていうのも一つの手だと思います。そしてちょっとオラクル見てみましょうかね。なんかちょっと疑い深くもなってますし、精神がナイーブになっているので、本当に体がねちょっと弱ってる時って一緒になんか皮膚も弱くなったり、いろいろなところが併発されてしまったりとかっていうのもあるのでね、ちょっとそこはゆったりとしてほしいなって感じがします。そしてオラクルペンタクルスの5なんですけど、ペンタクルスの3とワンドの5とカンプのクイーンってことで大丈夫ですね。復活しますねちゃんとね。なんか動きたいのに動けないっていう、その自分をすごく責めたくなるのかなって感じがあるんですけど、ちゃんと時間が経てば復活しますので、休む時は休んでください。そして一人でね全部やるっていうよりも、やっぱり誰かと協力しながら進んでいくんだなって感じがします。で、特に10月の24日以降は創造性の力っていうのかな、それが復活してきますから、ちょっとマシになると思います。10月24日は。でさらにその後10月29日の月食もなんか反動でね、すごく頑張るってなったり、よし作ろうみたいな何かを生み出していこうっていうのが一気にまたやる気になったりとかしそうで、すごくアイデアが湧くっていうふうに出てるので、ちゃんとたっぷり寝たらちゃんと起きれるって休んだらちゃんと力はつくっていう感じがするので、そんな感じですかね。10月24日ぐらいまではできるだけ自分を責めずにゆっくり休めるようにしてください。そしてもし状況が自分にとってマイナスだなと思ったとしても、もうその中で今感じて何かが生まれようとしてるっていうふうに思ってくださいね。
はい、ということでここまでにしておきます。もし何か、いや、実はこんな状況なんですよとかであれば、またコメントで教えていただければ嬉しいです。ということで、ぜひね、気づきの多い時間になりますように、何かしら良かったよっていう方、ぜひいいねボタンやチャンネル登録、そしてコメントでも教えていただけると嬉しいです。では、頑張ってください。ありがとうございました。失礼します。